このクイズの答え。まず1番のこの Do you mind と Would you mind は、これは、両方とも同じようにね、使えるんですけれども、ただね、気をつけていただきたいのは、どっちも嫌ですかって聞いてるんです、本当は。旅行英会話とかね、中学生の頃に習ったような英語だと、Do you mind も Would you mind も、何々してもよろしいですかって書いてあるの、和訳が。なので、答え方みんな間違えます。これは嫌ですかって言ってるんです。だから、もう、嫌ですかって言われてるんで、あ、嫌じゃないよっていうふうに、いいよって言いたいんだったら、No を使ってください。No, I don't mind です。嫌だったら、Oh, yes, I mind it ってなるわけです。なので、ちょっと気をつけてください。で、ちなみに、Do you mind, would you mind は、どっち使ってもいいんですが、ただ、would you mind 使ったら、ちゃんと if の後ろは過去形にしてください。詳しくは日曜日にやりましょう。さて、今日の問題。